霜降り明星の粗品がフジテレビの27時間テレビで総合司会を務めた際に様々な過激提案を持ち込み制作陣を困惑させました。粗品は当初から演出にも関わりたいという強い要望を出し、特にさんまのお笑い向上委員会のコーナーで明石家さんまをひな壇に座らせ、若手芸人たちが芸の衰えを糾弾するという斬新な設定を提案しました。しかし制作側はこのアイデアを受け入れず、さんまを通常の MC 席の横に配置する形で落ち着きました。本番ではさんまが後輩芸人たちのツッコミに対してパワフルに応戦する姿が際立ちましたが、粗品は場をうまく仕切れず、結果的に番組はグダグダな展開となりました。これにより粗品の過激な提案や演出へのこだわりがスタッフとの関係に摩擦を生んでしまったようです。粗品は M1 と R1 の2冠を達成した稀有な存在であり、その実力は誰もが認めるところですが、精神的な浮き沈みが激しく、特に今年に入ってからは全方位に対して攻撃的な発言を続けています。その結果、多くのテレビ局スタッフが粗品を不安材料が多いとして敬遠するようになっており、かつて多数あったレギュラー番組も現在では全国放送のものは新しい鍵ぐらいしか残っていません。このままでは粗品のテレビでの活動の場ますます減少する可能性があり、今後の展開に注目が集まっています。